レンジだけで超簡単。この滑らかさ、反則。チーズケーキ風にもアレンジできちゃうから、一つで二度美味しい。濃厚滑らか、チーズプリン。ギリ。開封して、ボウルに入れたら滑らかになるまで混ぜる。砂糖、全卵、混ぜる。牛乳、混ぜる。こしながら容器に入れる。容器の中に入れて、半分の高さまでお湯を注ぐ。ラップをして 500W2 分。2分後、そのまま追加で 200W2 分。さらに2分後、5分置く。5分後、取り出して、粗熱を取る。冷蔵庫で冷やす。3時間後、完成。チーズ好きにはたまらん。この口どけやみつき。チョイスを乗せたらご褒美感アップ。今日はどっちで食べる？最高。